はい、忘れてました、小田さん。僕は今戦ってポケモンピカチュウを回ってます。僕はね、全然動画出しません、こんなもの。少しやりたかったんですよ。じゃあ、ちょっとコイキングでも頑張ってます。待って、ちょっと待って。ポケモンか。撮影しながら今やってるから。こんな感じで一匹預けてます。ピカチュウ受け。ピーハー。電光石火。おい死ぬな。なんでこればっかりピカチュウ運悪いの。運悪すぎ。電光石火。よし。シュワーそのあれ。独特。バタフリ欲しいな。芋虫持ってるけど。お、レベル16になった。よし。ちょっと自転車を。なんだ今のバグ？なんだよくわかんないよ。ちょっとああいうのレアポケモンが出てくるっていう時だけなのかな。もう持ってるからいいよ、ピジャーなんて。ほらね。なんだいってさっきのプシュってあの音は気になるわ。ほんまにね。逃げ。よいしょよいしょよいしょ。から水読水読し。なんなったん今。ピカチュウは力尽きたって。ピカチュウなんか死んでるんだ。なんで？何今の。びっくりした。ピカチュウが死んだだっか。自転車を買いに行きます。遠いですな。僕のポケモンブーイング。いけいけ。こっちだよね。こっちだね。自転車を借りに行きます。自転車を借りる場所はここなんだよね。確か。ここだここだ。よし。しゃ。どうやって乗るんだ。どうやって乗るかわからない。
ダメだ。お、早いぞ。というわけで自転車をゲットしました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあまた出したいと思うので見てください。バイバイ。